ニューヨーク、コリンゴラジオ、自由の女神になりたくて。カリフォルニアスペシャル第2弾。先週に引き続き、ここ南カリフォルニアはオレンジカウンティよりお届けの第87回ニューヨークコリンゴラジオ。本日のお客様は、実に18年越しのご対面、トトロ図書館館長で、アメリカ事情メールマガジン発行者のみつこさんです。みつこさん、今日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。先ほどね、ちょっと私とみつこさんの、出会いというか、18年越しのご対面というよりは初めてのご対面なんですけれども、ちょうどインターネットが出回り始めたのが1990年代後半ですね。で、私もね、2000年に Windows98 を購入しまして、というのも、当時海外プチ留学でホームステイ先のファミリーに E メールを出したいがために、PC を買ったんですね。で、インターネットの、ね、使い方もよくわからなかったので、とにかく海外の情報を集めるため、手当たり次第海外在住している日本人のね、発行する海外情報メルマガを手当たり次第購読し始めたんですね。その中の一つにみつこさんのアメリカ事情もありまして、これがちょっとした何気ないアメリカ生活を綴ったものなのですが、なんかね、みつこさんの文才なのか、これにハマりまして、インターネットがね、当たり前に普及してきて定着してきた2000年の前半かな、そのくらいにはね、情報もかなりオンラインでね、集めることができるようになったので、しかも私もね、2002年に海外移住を果たしたので、ほとんどのメルマガをね、解約したのですが、みつこさんのメルマガだけはなんと今でも解約せずに読んでいるんですね。なぜ今でも読み続けるほどの魅力があるのかと考えれば、本当に日常の些細なアメリカ生活がリアルに綴られて、しかも文才があるというかね、読みたくなるような文章なのでね、そして本当に不定期でしか届かないのでね1日に何通も届いたりするとちょっと厄介になってくるんですけどね。最初の頃はね、結構毎日1日1通ぐらいだったんですけど、最近はほとんどね、数ヶ月に、はい、1回ぐらいだったりしますかね半年空いたこともあります、うんね、半年空きましたねまあでも、そのね、スタンスがやっと届いたって言って読める、そういうのもあるのかもしれないんですけど、今でも解約せずに読んでいるんですけどもね。ということで、18年間読み続けたアメリカ事情の発行者、ついにご対面ということになったんですね。でも、みつこさん、このアメリカ事情、実は私2000年から読んでるんですけども、発行したのは1998年。そうですね、書き続けてますね。はい、20年以上経ちました。経ちましたね。イエーイ。イエーイですよ、本当に。じゃあちょっと私の前振りが長かったんですけれども、これからちょっとこのみつこさんに私も聞きたいことがいろいろあるのでね、聞いていこうかと思います。みつこさん、実際にアメリカに移住してきたのは1995年ということで。はい、うん、95年の夏です、ね。夏に。これはご主人のお仕事の都合で。はい、そうです。ね、駐在員さんとして。そうですね、まあ、駐在員というか一人駐在員ですね。一人駐在員なんですか。なかなか駐在員さんだと優遇されたね、ベネフィットとかいろいろあるかと思うんですけど、かなりご苦労されたみたいですね。はい、駐在員と言っても、はい、会社が初めて海外の支局を作ったので、はいはいはい、そういうことも初めてで、何もそういう制度もなく、制度もなく、サポートもなく、うん、はい、もうたった家族のみでアメリカ生活を始めたと。しかもこれアメリカ、今このオレンジカウンティーに住んでらっしゃいますけど、なぜオレンジカウンティーだったんですかね。たまたまです。たまたまなんですね何のちょっとそういうアドバイスをしてくださる方があって、はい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 、オレンジカウンティーのアーバインが商売するなら、うん、
そこがいいよって言われて、はい、アドバイスされたっていうのが初めてで、まあ、たまたまそこに、うん、あの主人の方の遠い親戚も、うんうん、あのいたりして、うんうん、まあ、ご縁があったと。ご縁があったと。でもご縁があったといえ、実際 LA がどこにあったかもわからなかったぐらいという、はい、飛行機に乗るまで、はい、ロサンゼルスってどこなのかなって東なのか西なのかも分からずに、はい、まあ、とりあえず飛行機乗って家族でちょっとね、はい、あの8月からこっちに来たんですけど、はいはい、来たのは4月のゴールデンウィークの時に学校がちょっと、はいはいはい、あの休みもあり、はいはい、娘たちを連れて、はいはい、とにかく住めるところか見に行こうと、あ、いやいや、とりあえずね、はい、やってきたのが初めての、あ、まあ、ハワイとかガムは行ったことあったんですけど、本土上陸はその5月が初めてで、もう8月には越してきてましたから、わえ、ということはもうその1995年からもうオレンジカウンティーにずっと住んでる。そうですね、反対に言うとオレンジカウンティーしか知らない。反対に言うとですね、え、どうですかこの地域。私も初めて来たんですけれども、あのですね、うん、まあ、来てすぐ思ったのは、はい、暑くない寒くない、うん、はいはいはい、あの夏来たので蒸し暑くなくて、うん、あ、うんうん、まあ、暑いは暑いんですけどね、カラカラなので汗かかなくて、はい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 、いいなっていうのと、冬になってもいつこれ冬が来るんだろうっていう、ずっと晴れてますし、あったかいので、うんうん、寒がりな私にはあ、ちょうどよかった。そうなんですよ、気候的にはもうバッチリバッチリですね。あ、うん、まあ、アメリカ人の人たちが、うん、やっぱりそのオレンジカウンティーのね、ニューポートビーチに憧れるっていうのは、まあ、そういう、うん、環境の良さもあるかなと思います。はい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 、ご主人の仕事の都合でご家族で、はい、3人娘さんがいらっしゃるんですよね。そうです、はい、で3人とも今は成人してしまいましたけれども、私このアメリカ事情を読んでいた時まだお子さん小さくてね一番下が ね6ヶ月で来たので、あ、じゃあ3人ともあの日本生まれの娘さんなんですね。はい、そうです。日本生まれでアメリカ育ちっていうことで。そうですね、生まれは日本ですけどアメリカ人ですね、ほぼね。そうですね、子供たちも、うん、もうアメリカで暮らす期間の方が長くなったの で、ね、上の子たちも、うんうん、で一番下はもう日本のことは知らないで来て、はいはいはい、ずっとこっちなので、はいはいはい、もうバナナだねって言われるんですけど。あ、そうですね、はい、外はイエローで中はホワイトです ね、うん、そうですか。よって美津子さんのねこの肩書きというかトトロ図書館館長なんですけれども私ついにトトロ図書館を訪れることができて、まずですね、あのさっきも言っていた私がずっと今でも購読しているアメリカ事情のメールマガジンとトトロ図書館のことを聞いていこうかと思うんですけど、このアメリカ事情を発行しようと思ったのとトトロ図書館をオープンしようと思ったきっかけについて聞いていこうかと思ったんですけれども、どっちが先だったんですか。ね、大体同じぐらいでした。同じぐらい、うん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 、ね、1998年からそうですね、うん、多分メルマガが先かもしれないですね。でメルマガ出しながら図書館の準備をして、はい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 、図書館も結構準備に時間がかかったので、この、メールマガジン当時は本当に何て言うんですか、海外に憧れてる私も含めてなんですけど、情報が欲しいからとにかく海外に住んでる日本人が発行するものっていうのはすごく興味深くて、でリアルだね生活をね書かれてたんでね。そうですね、そういうのを書いてらっしゃいますよね。そうですね、 あ、日本人がアメリカに来て生活でこんなことがっていうのを、そうですね、こうシェアしてもらえたんで、うん、すごい、でも余計にあ、そんなのがあるんだ行ってみたいみたいな、もうびっくりすることだらけだったので、ね、うん、
そういうのは日本にいてもなかなかアメリカが本当はこう言うんだっていうのは分からないんですよね。そうそうそう、結構あのテレビとかで映し出されるのっていいところ取りじゃないですか。ニューヨークとか ね、うん、LA ばっかりじゃないですか、うんうん、まあ、しかもまたオレンジカウンティーっていう微妙なとこ、微妙って言ったら失礼ですけどほら、ね、まあ、田舎ですよね。田舎ってでも田舎田舎はしてないですよね。適度に住みやすいですね。適度に、あ、大都会はちょっと苦手って言ってましたもんね。そうですね、田舎出身なので静岡。あ、静岡出身なので。あ、じゃあ静岡はそうですね、うん、大都会でもないし田舎田舎でもないですね。そうですね、うん、まあ普通に、はいはいはい、普通に文化的だけど田舎、はいはいはい、でそういうところからの情報ってなかなか届かないじゃないですか日本に。あ、オレンジカウンティー、ね、オレンジカウンティーってどこみたいな、うん、私オレンジカウンティーなんて言ってオレンジ畑ばっかりあるのかなと。でもなんか OC っていうね、はい、あのアメリカのドラマが結構日本で、はい、ああ、それはオレンジカウンティーを舞台にした。オレンジカウンティーのお金持ちの話だった。あ、お金持ち、あ、はいはいはい、あのね、はいはい、アーバインってアーバインさんの持ち物なんですけど、うん、そのアーバイン家の出来事をなんかこうドラマにしたのが OC っていうテレビドラマで、結構昔ですけどそれはなんか日本で流行ったみたいですよ。うん、じゃあこのアメリカ事情なんでこれを書き始めようかなと思ったんですか。あ、そうですね、だから、うん、あの、まあ、日本にいる自分の家族とかに手紙代わり、私たちこんな生活してるよって、うん、毎日びっくりしてるよみたいな。あ、そういう感じで発行してたんですね。そうですね、まあ、それに、うん、日本の方にアメリカの商品を紹介するっていう目的もあって、うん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 、ちょうど良かったですね。なるほど、これでもとってもいいのでね、今からでも購読していただけるとねいいかもしれないですね。ぜひぜひぜひ。でトトロ図書館、はい、これはどんな感じで。あ、これはですね、うん、あの、まあ、会社のオフィスの一室がそれほどスタッフもいなかった頃に一室あるので、うんうん、そこに日本から持ってきた本を置いて皆さんに読んでいただこうと。まあ現地のこっちの図書館行っても日本の本はなく、うん、今みたいにブックオフもなく、うん、日本の本屋さんもなく、はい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 、もう子どもの本はさらさら手に入らない。でなんか駐在員の方は、はいはい、あの購読が許されていて、なんか日本の週刊誌とかね、はいはい、いただけるみたいな、はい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 、そういう方もあったみたいですけど、まあそういう方ばっかりじゃないので。そうですね、あのローカルの人もいればね、はいはいはい、まあ、家に眠らせておいてもしょうがないから、うんうん、まあ、持ってきたものは全部だし。あ、じゃあ最初はほとんど光子さんの自分の本だったんですね。もともとはそうですね、もともとは、まあ、所有物、そうですね、自分が持ってる本を、まあ、日本から全部持ってきたので、うん、本好きだし、あ、うんうんうん、じゃあそれを、まあ、会社の一室に置いて、そうですね、並べて、それを、まあ、みんなに読んでもらってたら、普通の一般の図書館とかにはなかなかない本なので。そうしたらなんか地域のコミュニティにも広がっ、コミュニティ活動というか。そうですね、だからサポートの、ね、うん、ない日本人の方がこう集まれる場所がね、うん、あればいいなっていうのもあって、あ、はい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 、で別に大々的に宣伝したこともないんですけど、うんうん、まあ、たまたま無料雑誌紹介されたりっていうのはありましたけど、うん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 、そうなんですよ、私このアメリカ事情見て最後にちょろちょろといつもトロトロ図書館本日休館とかあってそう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 、そうすいません、そこ言っちゃいましたけど、そうなんですよ、そうそう、本日あの、ね、この今ではやってますとかアメリカ事情をこっちで撮ってくれてる人もいて、ああ、そういうこと、そうかそうか、そうなの、うん、そうなの、こっちに住んでる日本人の方もね、そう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 、うんうんうん、そういうのもあったので、そうですね、あのもう一緒にしちゃえみたいな、休暇のお知らせとかしとかないとそうなんですそうそう、だからね私的には結構トトロ図書館気になっててありがとうございます。行けないのは分かってたんですけど日本に住んでたのでね、あ、今日
教官かみたいな感じで見れて、そうそう、うん、でもそうなんですよ。それで地域のね、あの人たちの集まる場所ができたらいいですね。これいいアイデアじゃないですか、まあ、うん、だから1998年から始めてるんですけど、うん、まあ、家族でこう、うん、あのナンバー名簿を作って管理してるんですけどね、はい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 、もちろん日本に帰られたご家族もあるんですけど、うんうんうん、今630いくつかな、うん、家族会員のナンバーが私たち一番ですけど、あ、一番ね、はい、一応会員ですから、会員なんですね。館長も会員なんですね。はい、会員です、はい、最初の時代は館長の本ばっかりだったんですよねあの、まあ、いただく本とか、はい、まあ、日本に帰られる方が置いてってくださったり、はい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 、まあ、日本の図書館やってた銀行が閉まるので、そこからいただいたりしたこともあり、あ、じゃあいろんな方、いいですね。それリサイクルじゃないですけど、ほら本捨てちゃうよりもそうやって寄付したら、そうです ね皆さんね、本はね捨てられない、やっぱり、うん、捨てられない。なんか今ねこんまりさんがブームで、で本はね20冊までみたいな、もうどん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 皆さん持ってきてくださるんですけど、それこそ場所が狭くて今なるほど、はい、はいはい、お預かりして、うん、処分はこちらにお任せくださいということで、はいはい、じゃあ図書館に置ける本と、はい、あの置けない本はね、うん、あのもらってもらったり、また寄付の寄付持ってっていいよって、あ、はいはいはい、図書館の方に、はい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 、あ、じゃあそうやって本も増えていって、どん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 、はい、じゃあコミュニティ活動も大きくなっていくんじゃないですか。あ、今もう600家族ぐらい、そうですね、ね、うん、600家族ぐらいの登録あるんですけど、うん、まあ、常に使ってくださる方、どの時期でも大体10家族ぐらい、うん、でも10ですね。このオレンジカウンティーには日本人の割合って結構多いんですか。いるみたいです。まあ、昔ほどじゃないですね、まあ、ロサンゼルスの方に比べると少ないかもしれないけど、っていうよりロサンゼルス自体の日本人の数が減って、うん、みんな流れてきてるというか、こちら、うん、流れてきてるプラス、うん、あまり家族を一緒に連れてこなくなったらしい。最近単身の人が多い、うん、お金かかるから企業が、だから減ってますね。あ、はいはい、そうですね。ニューヨークの方も撤退した企業とか多いですし、じゃあ家族的にはまあちょっと縮小しつつも、でもまあ住んでらっしゃる人も結構いるってことですね。いますね、永住の方もね、うん、でね、そのトトロ図書館、うん、メルマガにくっつけてるじゃないですか、はい、くっつけ、はいはいはい、それで、うん、その時に、うん、あの日本の方で本をね、うん、アメリカ事情で、うん、あのくださいっていうのを出したんですよ。それで日本のあの私の実家に送ってもらって、うん、それを持ってきたこともあるので、はいはい、なんかそんなの見たような感じもありました。こう本のドネーションというか、そうです、そうです、日本の方にねお願いしたこともあって、それでね段ボールね50箱ぐらい持ってきました。子供の本ね、それは、うんうんうん、大人の本はあのこっちでも手に入るので、うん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 、子供の本で、うん、お家に眠ってる本をくださいって言って、うん、いただいて協力していただいたことも何回かあります。わ、もう今やってないです。あ、もう今 いっぱいで、ほら子供さんもこう成長していくじゃないですか、うんうん、どんどん新しい家族っていうか、まあ、子供さんが大きくなってもその子供さんが家族作ってる。そうですね、だからベイビーで来た子が、うん、もう小学生になってたり、あ、うんうんうん、あっという間ですよ。あっという間でしょうね、うん、だって私だってアメリカ事情を見てたちっちゃい子さんがもう20歳過ぎて24歳くらいになっちゃいましたっけ。あ、うちの娘ですね、娘さん、うん、娘ね、娘さんね、はい、あの、はい、アメリカ人、私もびっくりですよ、24? ねえだって、あ、そうか、いやでもいい活動じゃないですか、トトロ図書館。ありがとうございます。これなんでトトロ図書館でネーミングにしたんですか。あのですね、家族が、うん、隣のトトロが大好きなんですよ。はいはいはい、はい、それで、うん、本当の名前は高木ジャパニーズライブラリーなんですね、うん、正式な名称は、正式名称はね、うんうんうん、NPO の登録してるんですけど、NPO の登録されてるんですね。してます、してます、うんうんうん、し
してるんですけど、うん、その名称は高木ジャパニーズライブラリーなんですけど、はいはいはい、親しみやすいように親しみやすい、そう、そのあのニックネームみたいな感じで、トトロ図書館、トトロ図書館の方がね覚えやすいんじゃないか、うん、覚えやすい。あ、もしメールマガジンに高木ジャパニーズライブラリーだったらちょっと流しちゃうかもしれないね。そっか、うん、でトトロ図書館だと 目に引くというか、あ、大ファンなんで宮崎駿の、あ、宮崎ね、トトロもあの図書館にいましたしね。そうですね、うんうん、あれはね、うん、私の大学の先輩が、うん、あの手芸好きで、うん、でね、トトロ見たことがないのよ、はい、でもその写真を見ただけで作ってくださったのがいくつかあるの。あの、買ったトトロも2匹いるんですけど、あ、本当だ、なんかちょっとあのドキンちゃんとかバイキンマンみたいなあのトトロみたいなのが失礼でしたねこれね。あ、でも見たことない人なのに上手上手、そうそうそう、へえ、そうなん、大先輩の大学の、じゃあこれ愛される図書館じゃないですか。で、皆さんからサポートされて本を送られ、はい、トトロも作ってもらえて、マイペースでやってますけど、マイペースで、いや、活動素晴らしいですね。でアメリカに来たきっかけはさっきご主人とあのの仕事でっていう感じだったんですけど、今後みつこさんどうされますか。どうされますか。なんか通常将来の夢とか野望とか聞いてるんですけど、なんかあります。そうですね、うん、まあ、私個人の夢は、はい、まあ、あの書くことが好きなので、うんうんうん、何かこう書いたものを出版できたらいいなとは思ってますけど、ね、だってアメリカ事情とか本になるでしょう。あれ、そういうふうに言ってくださる方あるんですけど、うんうんうん、自費出版はしたくない。あ、自費出版はね大変ですからね。でも書くことでもブログもずっと書かれてて、あのメルマガももちろん発行してるんですけれども、なんですか、俳句とかそういうのもやってらっしゃるって。はい、あれもそれも趣味というか。そうですね、俳句、俳句はもうやり始めて25年くらいかな、うん、日本にいた時に始めて、はい、ですぐにこっちに来ちゃったんですけど、うん、まあ、ずっと、まあ、じゃあそういうのもずっと独学ですけど、うんうんうん、その後はね、最初はあの会に入って勉強したんですけど、で、川柳はこちらで誘われてやってみませんかって言われて、なんか足突っ込んじゃっても7年8年、足突っ込んじゃって7年8年。はい、で短歌は5年ぐらいかな。うーん、あー、じゃあ本当に書くこととでも書くだけじゃなくて本当に自分で考えてとか感情とか込めたものですね、俳句とか短歌とか川柳なんて。まさにあのそうですね、なんか好きなんですよね、こうおしゃべりが苦手なので。いや、そんなことないですよ、いい感じですよ。いや、もうね、本当に喋るのは苦手で、でそれを書く方の書く方が、うん、自然にこうどんどん足りないとこ足せたりするじゃないですか。後でこう読み返して、そうね、あの言葉ってなかなかね、後から、うん、ああ足しづらいですよね、うん、言葉足らずで、うん、なんかちょっと誤解されることが多かったので、ちっちゃい時から。うんうんうん、じゃあ将来はもしかしたらみつこさんの小説とか本が出ちゃうかもしれないですね。小説は無理だね。小説は無理なんですか。何書きたいんですか。じゃあやっぱ短歌集とか俳句集とか。そうですね、まあ短い日常のエッセイとか、うんうんうん、あ、そうね、あのアメリカ事情もまさにそれですもんね、うんうん、だったらいけるかなみたいな。いけるかなと、うん、それをまあ本が出版できたらいいなと。いい夢じゃないですか。あれ、どうするんですか、トトロ図書館をもっと大きくしていかないですか。トトロ図書館はね、マイペースで細々とね、細々と、あんまり大きくなっちゃうとね、なかなか休館とかしづらくなっちゃいますからね。今もちょっとね、あの怠惰なやり方でやってますけど、うん、無理のない、うんうん、本当にボランティアっていうのは、はいはい、無理をしたら潰れてしまうので。そうですね、その
みんなにも喜んでもらいたいけど、うん、やってる人がね、うん、そうそうそう、潰れちゃうと、うん、元も子もないので、そうですね、喜んでもらうためにやってるのに自分が潰れちゃったら相手も喜ばせられないし自分もね、なので、うん、まあご不便をおかけしておりますがとってもマイペースな運営でやっております。でマイペースでトロトロ図書館をやるという感じですね、はい。まあ、他にね、うん、これやってくださる方があるって言ったらもうすぐ譲っちゃうんですよ。譲らないでください、頑張ってくださいよ息子さん。いや、もう本当に譲っちゃいます。譲っちゃうんですね。いやいや、でもコミュニティのためにも頑張ってください ね、 そうですね、マイペースでいいですよ。はい、ありがとうございます。休暇も OK ですからね。あのじゃあ、まあ、ビジネス PR とかいつもしてもらうんですけど、まず先にあのトトロ図書館、マイペースに開いてるトトロ図書館のスケジュールっていうか、はい、まあ、トトロ図書館は、うん、休館も多いです。はっきり言って、はいはい、承知しております。空いてる方が少ないぐらい の、 、はい、あれなんですけど、はい、月曜日と水曜日の2時4時少ないですね。少ないでしょ。週に2日、あ、でもまあまあマイペースで、うん、週に2日で、はい、合計4時間しか開けない。お、2時から4時までってこと。そうです。あ、はいはい、わあ、はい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 、うん、急がないと。はい、それと、うん、まあ月1回土曜日を、はい、あ、不定期、そうですね、平日には来れない人のために、ね、ありがとうございます。土曜日も開けていただいて月1回ですけどね。1回ですけれども、もう無理をしない無理をしない、そうですね。で、で私が日本に帰ると図書館は閉まってしまう。休館ということですね、はい、最近ちょっと足の手術をしたりして、うんうんうん、それで、うん、春秋と日本に帰ることが多くて、図書館のね、うん、開ける期間がもう少なくなっちゃってるんですけど、じゃあやっぱりちょっとボランティアも募集した方がいいかもしれないですね。ぜひぜひ、そうですね、トトロ図書館を救えじゃないですけれども。で、ビジネス PR ってトトロ図書館、まあボランティア団体なんですよね、図書館って。そうですね、 NPO です、うん、なんですよね。でもこのご主人のやってたビジネス、なんと、はい、給水器、温水器、給湯器、給湯器ですね。日本のお風呂、お風呂、まあ給湯器なんですけど、うん、給湯器プラス日本のお風呂文化をアメリカに広めたいと、はいはい、日本のこの、はいはい、シャワーで洗って、はい、肩まで沈む。そうそう、まあ多分日本に住んでる人は当たり前に思ってしまうかもしれないんですけど、海外に住んでる日本人としては浅いバスタブに入ってシャワーだけ浴びて終わりってじゃないですか。この日本のお風呂文化っていうのは深いお風呂があって洗い場があってってやつですよね。そうですね、洗い場なんてもう見たことないですもん、こうアメリカで。リモデルすればね、3畳あれば大体作れるんですか。洗い場のあるお風呂にシャワーつけて深い浴槽入れれば日本のお風呂できます。じゃあ光子さんのご主人の仕事っていうのはその日本のお風呂文化というかそういうものを広めるというかアメリカに持ってこようっていうことで始まった。まあ給湯器が、うんうんうん、はい、自営業の給湯器を持ってきてこっちで売る、はいはい、大変だったみたいですね、なかなか。そうですね、文化がちょっと違うからなかなか最近でこそこう認知というかされ始めたと思うんですけど、90年代の後半の頃っていうのはなかなかお風呂文化がじゃあ多分随分違うので。そうですね、だからこっちに長い日本人の方も、はい、もうシャワーしか浴びないっていう人もシャワーしか浴びないですし、でもね、うちね、その商売柄、はい、家に必ずその日本のお風呂を作って、うん、皆さんが来た時に入っていただいてるんですよ。羨ましい、入りたいわ。うんうんうん、でもそう体験すると良さが分かるから。そうそうそう、買ってもらえますよね。いやもうね、お風呂なんか入ったことない、何十年もとかって、うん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 、ね、お客さん来て、うん、でもうちのがね、もう無理やりね、入ってこい入ってこい、はいはいはい、庭に、うん、ガゼボの中に、はい、今我が家は
あの日本式のお風呂を作ってるんですね、うんうん、だから庭でバーベキューしながら、うん、贅沢、お風呂行ってらしてって言うと、最初みんなお風呂なんか入んないよとか言って、うんうんうん、でもなんか無理やりね、うん、入って入ってとか言うと、うん、入った途端に出てこない気持ちよすぎて気持ちよすぎて、あとね、女の方でね、はい、あのガゼボの中にトイレもついてるんですよ、はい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 、で庭でバーベキューしてるでしょ、うん、トイレそこ行くんですね、はいはい、でトイレ行ったらお風呂汲んであったわけ、はいはい、そしたらね、帰ってこないの、トイレ行ったっお風呂入ってた人もいますそうだ何も言わないで、はいはいはい、帰ってこないねって言ったら、その人お風呂入ってたの。そうですよね、このお風呂文化だいぶ違いますもんね。それはもう本当 の、 あの笑い話みたいだけど、本当の話、結構そういう方多いです。で、あのこれって多分日本の方っていうのはもともとお風呂文化を知ってるから、こっちに来た人もその文化、あの日本のねお風呂が恋しいって言って、そうやってつけられる人いると思うんですけど、アメリカ人のご家庭の方ってどうですか？クライアントさんにアメリカ人のっていう方はいらっしゃいます？だから奥さんが日本人だったりとかね、あ、そういう場合はある可能性あるじゃないですか。でも、この間はね、うん、あるご夫婦なんですけど、うんうん、日本から奥さん来て、はい、で奥さんのために、うん、日本庭園作ってあげようと思うんだって、はい、そのねご主人言ってたの。アメリカ人のご主人が、そうそうそう、うんうんうん、アメリカ人ね、ご主人のために、うん、で奥さんは日本人、うん、そしたら奥さんにね、うん、庭よりお風呂欲しくないって言ったら、奥さんが、うん、うん、お風呂が欲しいって、うちでお風呂作った方もあります。いや絶対に日本庭園よりお風呂がいい、ね、うん、庭よりお風呂がいい、庭よりお風呂でもアメリカ人同士のカップルとか、アメリカ人どうです？たまたまですね、まあ、あるお客さんが前のオフィスの時に展示場を見に来られて、うんはいはい、そこに日本のユニットバスをちょっと展示してたことがあるんですが、はいはいはい、その白人の方だったんですけど、はいはい、いや私これ欲しいんだけどって言われた方があってびっくりしたっていうのはありますね、うん、それはじゃあ、まあ、珍しいですけど、日本に行って体験したのかしら、それともただ単に、ね、多分日本の文化が、まあ、日本を知ってくださる方が結構増えてきてるっていうのもあるですよね。だんだん変わっていきますね、うん、時代が変わっていきますよね。ところが初めは90年代の初めは大変でしたよね。そうですね、来た頃はね、うん、あのちっちゃいものがお湯を作るっていうのが分かってもらえなくて、うん、アメリカのは大きいですもんね、うん、なんかね、うん、タンクがないって言うとね、はい、あの電話かかってくるでしょ、タンクないんですって、タンクレスって言うと、うん、があの電話切られちゃった。タンクがない給湯器なんかないわけですか。あ、だからまだ信じてもらえてないというか、タンクがなくてどうやって温かいものが出るの、うん、そうそうそう、電話切られちゃって、ビジネスにならなかった。ビジネスにならなかった。いろいろご苦労もあったかと思いますけれども、はい、まあでも最近はやっと少しずつ少しずつ認知はされ始めて。そうですね。ね、うん、あのまあ何タンクレスがついてると、うんうん、まあその家としてアップグレードするっていう。うん、あ、そうですね。だってお家を購入する時もそのお風呂がねいいものか、キッチンが良かったか。そういうことで価値が上がったり下がったりしますもんね、うん、お湯切りしないから、うんね、タンクだと使っちゃったら次あの沸くまでに時間がかかるでしょ、うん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 、そういうことなく、うん、食洗機も使え、お風呂も入れて、洗濯もできる。あ、じゃあそれがついてると家の価値が上がるようになったんですね。そうですね、うん、ついてる家は、だいぶ認知されてきてますね。そうですね、うん、それもねだいぶ前ですけど、はいはいはい、そういう風に言われて、うん、すごい嬉しかった。へー、じゃあご主人と、まあ、一応ねご主人サポートしているあの美津子さん、日本のお風呂文化をアメリカで広めたいとですねですね、はい、それが大きな、まあ、野望じゃないですか。うん、彼の野望ですよ、ね、彼の野望ですね、時代がねほらちょうどインターネット始まるくらいにメールマガジン始められて、
しかもその時代にあのアメリカに来られて、で今どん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 時代が変わっていくじゃないですか。様変わりですよね。ねえ、もうメールマガジンなんてなかなかの当時は珍しかったんですけど、今結構当たり前に出てるじゃないですか。もう読んでる人いないんじゃないですかね。メールマガジンでもまだね、読んでる人なんか、どうなんですかね。私はもう三つ子さんぐらいしか読んでないんですけど、ほら情報が溢れ返ってるから、メールマガジンを読まなくても大体 ね、メール、あこれ宣伝だなと思ったらチューみたいな、そう宣伝って分かった時点でちょっともう解約みたいなになってしまってますからね。いやいやいや、興味深いお話でしたけれども、最後にリスナーの皆様に一言というちょっと難しい質問があるんですけれども、なんかちょっと海外に憧れてる人や海外移住将来したいななんていう人に向けて、何かアドバイスや励ましの言葉、何か一言あれば。そうですね、あの大変なことも多いんだけど、いいですね。まあ生活変えるっていうことはそれ自体が大変ですもんね。大変ですよね。で私たちはもう何も考えないで来ちゃって、まあでも考えたら来れないですもんね。そう言われました。この年の子供を、上の2人、上の2人が高校生と中学生だって、一番大変な時じゃないですか。この2人を連れて何も用意しないで来る人を初めて見たって言われましたので、勢いで来た感じですね。そうですね、だから何も考えないか来ちゃったんですけど、来ちゃった後がそれはそれはまあ質別に尽くしがたいぐらい大変面白かったです。あのね、そうですよね、逆にそう考えれば面白いですよね。もうね、こんなことがあるのっていうオンパレードでしょうね。ですね、まあ日本にいたら、そんなメルマガなんかで何かを発信するってこともなかったかもしれないですね、私自身もね。そうかそうか、でもそういうこと、こっちに来たからこそこんなことが起こるのっていうことで、ですね、まあ、発信し始めて、手紙のつもりで発信し始めたんですよね。日本に行ったら俳句やってたね、きっと。あそうか、それで一言なんですけれども、はい、あのまあ大変なこともいろいろありの、いろんなことがありの、でもなんか人生って無駄な時間はないなと。ないないですよ、遠回りしてもね、遠回りどんなに大変でも、あの大変な分学びが多いですからね、あの楽に生きちゃうとね、すごいこう波に乗る時もあるんですけど、波に乗った後にガクンと落ちた時の、あの辛さ、まあでもそれも、いつまでもこうそこにいるわけではないので、そうですね、それも楽しむみたいなね、波からドーンと落とされた、その落ちた感じも楽しんで、また次の波に乗ればいいわけですしね。まあ波が来ればね。来る、そう。さすが厳しいお言葉いただきましたね。そうそう、なかなか来ないことが、次の波がね、乗りそびれちゃうと次がなかなか来ないんですけど、波来なくてもいいし、あ来なかったらこの間で落ちたまま楽しんで、どこでも楽しむ、どこでもね、あだから場所がね、最終的にはどこでも、でも楽しめるというか、どこでも、どこでもいつでも、どこでもいつでもね、自分の考え方次第でハッピー、あーはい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 、全て無駄はなくて、どこでもね、と言いつつちょっとね、くじけてたりしますけど、くじけてるんですね。くじけてるんですか、水子さん。いやたまにはありますよ。まあくじけることはいろいろね、人生いろいろ、人生ねありますね。まあでも最終的にはまあ無駄はないぞと。そうですね、あとはマイペースに行けよと。マイペースしか行けないって今年 の, あの私の2019年の目標はね、目標はあの素になること、素になること、はい、もう原点に戻ろうと、お無理はしない、無理はしないそればっかり、そればっかり、マイペース無理はしないって、そうですね、もう自分に正直正直、あこれかなり正直、見えもなく見えもなく、わかります、
あ、じゃあ、あの、それも一言、二言、三言ぐらいいただいちゃった感じですけれども、いや、なんか、偉そうにすいません。いや、とんでもないですよ。え、みつこさん、トトロ図書館また持ってきますけれども、何か、あの、今年、休館日とかありますか？休館日ね、また4月から日本行くので、4月から2ヶ月半ぐらいは休むと思いますが、そうなんですね。はい。夏と、うん、あの、この、寒い時期と、うん、夏の暑い時期は必ず空いてます。はい、はい、2時間。はい。なるほどね。あの、ちなみに、うん、あ、間に合わないかな。27日、うん、あの、新年会やります。お、トトロ図書館に、27日に、あれなんですね。27日。あ、トトロ図書館であるんですか？そうなんです。あ、まあ、間に合わないね。間に合わなかったですね。そうですね。イベント残念。そう、時々やるんですよ、ホームパーティー。ホーム、あ、うん、あの、ポットラックで。メンバーさんが集まって。プラスアルファでね。本当にじゃあコミュニティウェルカムなんです。誰が来ても、うん、誰が来てもいいんですね。誰が来てもいい。じゃあメンバーがメンバーじゃなくてもわからないけど、OK。一応はだから、あの、あ、メンバー表、一応ね。あの、来てくださった方には記入していただいてますけど。しました。いやー、みつこさん、やっと18年越しでお会いすることができてありがとうございました。遠くからいらしていただいてありがとうございます。楽しみにしてました。わあ、楽しかったです。インタビュー、なかなか私もマイペースで行こうから時々ね、もうせいてしまってね、コントロールできないこともあるんですけれども、若いうちはいいんじゃないですか。そうですかね。行けるとこまで頑張っていきますけれども、はい、ということで、本日はトトロ図書館館長のみつこさんをお呼びいたしましてお話を伺いました。みつこさん、ありがとうございました。ありがとうございました。それではね、来週も南カリフォルニアスペシャル続きますので、どうぞ来週もお付き合いよろしくお願いいたします。それでは本日はこの辺で See you next week! バイバーイ。